スモンです。いつもご視聴ありがとうございます。ということで、マジック・ザ・ギャザリング、今大人気の闘争対戦というこのボックスがあるんですけれども、こちらですね、ハレルヤさんで12ボックス買わせていただきました。で、当時1ボックス2万数千円かな、約12ボックスで25万円分買わせていただいたんですけれども、僕こんなになぜ買ったかっていうと、ファイナルファンタジーでもおなじみの天野義高先生がリリアナっていうこのボックスのね、女性、このキャラを書き下ろして、それがまあ天野リリアナって呼ばれてるんですけれども、その天野リリアナがですね、このボックスから出るということで、しかもお値段1枚ですね、約40万円ということで、現行で売られてるボックスから出るカードで1枚40万円もするんですよ。で、その他にもですね、1枚10万円以上のカードだったり、5万円前後のカードだったりとか、結構ね、価格帯でも夢があるカードということで、ちょっと僕ね、その天野リリアナを当てたい、天野義高先生のイラストが大好きなんで、天野リリアナを当てたいなということで、ちょっと頑張って12ボックス買わせていただきました。で、開封をしていきたいっていうところなんですけれども、実はもう開封してます。はい。開封動画をね、撮ったんですよ。撮ったんです。この辺にちょっと動画見せようかな。はい。撮ったんですけれども、やっぱりね、知識がないからね、動画撮っててね、自分で面白くなかったんですよね。何も伝えれないし、視聴者さんに。で、ちょっとね、すべて向いて、もうこのようにね、今もう向いてます。こんな感じで。はい。そんな感じで、これももうすべてね、向いてるんですよ。はい。全部向いてるんで、結果をお伝えしようかなと思って。どんなものが当たったか。もう12ボックス、約25万円の、この闘争対戦を開封して、どういうものが当たったかっていうのを、皆さんにもう、ダイジェストのようにお伝えしようかなと思います。で、じゃじゃん。ちょっと、わしづかみにしちゃってるんですけれども、ここにある束が、ハレルヤさんの公式ホームページで売られてるものを見ながら、ちょっと調べたんですけれども、まあ、数百円の価値がついてるものですね。数百円以上の価値がついてるものをこのようにちょっと分けて、でちょっと見落とした部分があって、それももうこの中入っちゃってるんですけど、後でちょっと見つけてもう全部混ぜちゃったんですよね。それ以外はしっかりこう分けて取らせていただいて、じゃあどういうものが当たったのか、そして僕が言う天野リリアナは当たってるのか、そしてで大体これらがどれぐらいの金額になるかのかっていうのと、そういうものを総評してまとめてお送りしようかなと思いますんで、どうぞ最後までご覧ください。それではどうぞ。はい、こんな感じでね、山を分けてみました。まずこっちは、プリンズ王冠の1枚ですね。こんだけ約200枚ぐらい当たりました。で、ハレルヤさんのホームページを見ると、プリンズ王冠のフォイルの1枚が、だいたい100円からね、1000円以下のものになるんですね。この辺の束が全部そうです。それが200枚ぐらいあるよと。で、これがリリアナです。これの天野義高先生バージョンがあるよということで、もうこれもね、ちょっと僕リリアナ自体が、気に入っているので、これに入れさせていただきました。そして、こちらが、これも全てプレインドウォーカーの1枚になるんですけれども、非ホイルでハレルヤさんのホームページで1000円以上の値段になっていたやつですね。で、これがプレインドウォーカーとは関係ないものでホイルのカードです。そしてこちらケースに入れさせていただいているこの3枚のカード、これをね、最終的に見てほしい。まあここでは何も言いません。これが何かってことですね。まあ圧倒的にこの子たちよりも価値があるものだっていうことを言っていきます。まああんまりちょっと言いすぎるとネタバレになっちゃうんで、これは最後のお楽しみということで、じゃあまずこのホイールから見ていこうかな。ホイールの山から見ていきましょう。まあ、こんなラインナップだよっていうことだと。これね、これもリリアナなんですよ。裏切りの対価って書いてるんですけど、もうこの絵めっちゃかっこいい。これも後でファイルに入れとこう。めちゃめちゃかっこいいですね。なんか見ててね、いくつかかっこいいなと思うのがあるんですよね。まあ、さっきのリリアナ。あ、これもそうですよね。ギレオンの犠牲。これもリリアナがなんか、うわーって。やられてるんかな、これ何してるんかな。めちゃめちゃかっこいい。まあ、こんな感じで。あ、さっきのこれ。リリアナね。で、マジック・ザ・ギャザリングの特徴っていうのは、どんなカードでも光るってことなんですよね。これ、光ってないバージョンもあるんですよ。僕も無知のまま喋るのちょっと恐縮なんですけれども、遊戯王とかは、もう決まったカードしか光らないみたいで、でもマジック・ザ・ギャザリングって全てのカードが光るみたいです。光るバージョンと光ってないバージョンがあるみたいで。それがまたいいところだっていう風に書いてる記事もありましたね。まあ、こんな感じで、これが大体100枚ぐらいあったのかな？この束が、まあ、1万5000円ぐらいかなっていう風な感じです。続いてこちら200枚ぐらいあるんですけれども、これがリリアナですね。そして、プレインズウォーカーの越外。これが大体100円から、まあ、900円ぐらい。ハレルヤさんのホームページではそれで販売されておりました。まあ、絵がめちゃめちゃいいですよね。一体一体。これも好きなんですよ。このジアンの絵。ジアンさんの絵はね、伊塚大輔さんっていう方が描かれてるんですけれども、この方はファイヤーエンブレムの、まあ、キャラクターデザインもされてて、すごくなんか、それっぽいですよね。そういう雰囲気醸し出してますよね。あー、で、あとこのビビアンも好き。すごい好きだった、このビビアン。で、これもかっこいいですよね。ダブリエル。これもいいですよね、タミオ。
このテヨっていうキャラクター、これが緑風さんっていう方が書かれてるんですけれども、緑風さん僕好きなんですよ。緑風さんが描く絵がすごく好きで、だからこのテヨもね、大事にしたいと思います。女性の方がね、なんか緑風さんよく描かれてて人気が高いイラストレーターさんなんですけれども、テヨはこれ男性ですね。男性キャラクター、 J ですね。これもかっこいい。この辺の絵も好きだな。あ、これ めちゃめちゃ綺麗で、サヒーリ、桃瀬久志さんっていう方が書かれてるんですけれども、これもめちゃめちゃいいっすね。これのフォイル見てみたいなと思いました。もうなんか、ここまで来たらフォイル集めたいっすよね。コレクターとしても、全キャラクターのフォイル集めたい。これが、プレインズウォーカーの越外の束、約200枚だったっけな。で、これがですね、1枚1枚だいたいいくらぐらいかっていうのを確認して、まあ、安く見積もっても、まあ、これすべて3万円ぐらいになるかなという感じでしたね。はい、続きまして、こちら。こちらもすべて一概になるんですけれども、ハレルヤさんのホームページで1000円以上したものですね。これはこのケース、なんていうんだこれ、これに入れさせていただきました。これが先ほど言いました、ミドルフーさんの書いたナーセット。これめちゃめちゃ人気が高くて、僕も個人的にめちゃめちゃ好きです。神絵だって言われてるんですけれども、もうまさにこれね、当たった瞬間ずっと見とれてました。めちゃめちゃいいなと思って、このイラスト。で、これがナーセットがハレルヤさんでは1000円で売られておりまして、1、2、3、4、5、6枚当たりました。で、続きまして、じゃん、ニッサ。この絵もいいですよね。ニッサはヒトワさんっていうイラストレーターさんが描かれてて、これね、フォイルになると、ナーセットは、まあ、10万前後するんですけれども、ニッサは5万前後で、フォイルになると、価格帯はナーセットの方が人気なんですけれども、まあ、フォイルだと、ニッサが1枚1200円で、ハレルヤさんで売られてました。これが3枚当たったよと。そして、ティファリ。これが確かなんか禁止カードになったっていう風に小耳に挟んだんですけれども、僕はまだデッキも組んでないし、対戦もまともにしたことがないんで、ちょっと禁止カードだって言われてもピンとこないんですけれども、これを読んでも強い弱いっていうのはまだわからないレベルです。まあ強いっていうのはわかるんですけれども、どれほど強いかっていうのが実戦では体感したことがないんでわからないレベルです。これが、ハレルヤさんのホームページでは1枚1600円で販売されておりました。これが4枚当たったよと。で、次に、カーンの越外ですね。これがハレルヤさんのホームページで1枚1800円で販売されておりました。これも4枚ですね。で、あと、このティファリーとこのカーンなんですけれども、こちら越外じゃない、まあ、通常のティファリーとカーンも、ハレルヤさんのホームページで、フォイルが1000何百円かで販売されてて、それがですね、ちょっと僕、さっきのボックスから分けて取るのを忘れてて、まあ、それも加味して、この束と、そのものと合わせて3万円ぐらいかなっていう風に計算しております。はい。それでは皆さんお待たせいたしました。こちら、このね、クリアケースに入れさせてもらってるこの3枚のカード、一体何が当たったのか、ちょっとこれ紹介するの緊張するな。どういう反応を得れるんだろう。皆さん期待してくださってますよね。もしやと、ソーマンなら行くんじゃないかと、ですよね。はい、絶対に答えましょうか。これね、あえてトモハッピーさんにも言ってません。報告してません。トモハッピーさん見てくださってますか。これは見てほしい。トモハッピーさんにも、トモハッピーさんとかね、一番くじを引いてね、トモハッピーさんの運試しをするっていうね、そういう企画を取ったんですけれども、トモハッピーさんダメでした。ハッピーさん運が悪かった。くじ運が悪かった。じゃあソーマンはどうなんだと。ソーマン見せちゃろうかな。ソーマンの運を見せちゃろうかな。皆さんに。ちょっともったいぶるのもこれぐらいまでにしていきます。まずは一番上のこちらから。せーの。これね、プリンズウォーカーギデオンの越外でございます。タダさんっていうイラストレーターさんが描かれてるんですけれども、こちら、フォイルが出ました。さっきフォイルは束の中にあったと思うんですけれども、光ってるのわかりますか？これが光ってるバージョン、フォイルと呼ばれております。僕の視聴者さんは、まあ、フィギュア好きな方多いんで、マジック・ザ・ギャザリング無知の方多いと思いますんで、ちょっとフォイルっていうところ、この言葉のね、意味から説明しなきゃいけないかなと思ってます。僕もフォイルっていうのは最近知ったぐらいなので、これ光ってますね。これがですね、ハレルヤさんのホームページで4500円で販売しております。この1枚4500円、高いですよね。すごいよな、これが4500円かって思いますね。まあ言って、こんな薄っぺらいカード1枚だから、これまでフィギュア集めてきた人間からしたらちょっと信じられないなって。まあドラゴンボールヒーローズとかも集めてたんで、まあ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 嘘だろうって言い切るにはまあ無理もあるかもしれないんですけれども、それでもやっぱり慣れないですよね、こんなカードが4500円。はい、こういう世界に慣れていこうかなと思います。続きまして、二つ目のこのクリアケースに入ったカード。さあ、皆さん期待に応えて、せーの、ドン。
ジェイスでした。はい。これはジェイスも先ほど紹介したと思うんですけれども、プリンズウォーカージェイスの越外のホイールバージョンですね。光ってます。こちらハレルヤさんのホームページで4500円で販売しております。これもね、さっきのこれと一緒の価格帯なんですけれども、メルカリとかでは1万円前後でね、販売されてて売り切れにもなってました。で、細かいことを言うと、初版バージョンと後期バージョンっていうのがあって、もっと細かいことを言うと、プレリリースバージョンとプロモパックバージョンっていうのもあって、全部でホイールが4種類あるんですね。絵柄は全く一緒で、何が違うかっていうと、まあ、このテキスト部分が初版バージョンは光ってないとか、まあ、これ後期なんで、テキスト部分光ってるの分かると思うんですけれども、光ってるよとか、それ以外は一緒だったりするんですよね。それぐらいの違いで初期バージョンが後期よりも2倍高いとか、そういう風なプレネがついてるんですけれども、これのね、ジェイスね、これ後期バージョンです。この後期バージョンでもメルカリで1万円前後でね、完売してたりするんですよ。ではでは、最後。もうこれ皆さん、詳しい人はもう分かりますよね。詳しい人は分かると思います。出てないからね。アマノリリアナ出てないですよね。ヒホイル。ただね、これがヒホイルなのか、だって12ボックス向いて、ヒホイルのアマノリリアナさえ1枚しか出てないってことあります?ホイルの可能性もありますよ、全然。どちらかですよね。もしくは、それ以外のものでもあり得るし。はい、皆さん、今予想してください。これが何なのか。いきますよ。せーの。出ましたー。はい、光ってません。アマノリディアナのヒホイルバージョンでございました。もうこれかっこいいよね。これハレルヤさんのホームページ1万3000円で販売しております。いやー、天野義孝先生、痺れる。もうこのリリアナかっこよすぎ、マジで。そして僕、初期バージョンと後期バージョンとプロモハックバージョンとプレリリースバージョン欲しい。これもう揃えたい、コレクターとして。これ光ってればなー、もう出た時ね、グッわーって言ったんですよ、一人でグワーって言ってて、もうこれが光ってれば40万ですよ。光ってるか光ってないかの差で40万か1万円かっていう感じですね。で、これまだまだ価格がこれから上がってくるって言われてます。現行でね、出ててプレネがもうこんなについてるものってフィギュアの業界ではあんまり考えづらいですよね。開封すればまだ手に入るものですよ。そこから40万円のものが出るって、まあそういった意味でもコレクター心くすぐられるカードゲームですし、それ以外でも本当にマジック・ザ・ギャザリング今僕結構遊んでるんですけれども、もうハマる、めちゃめちゃ面白い。もうね、将棋とね、オセロをね、僕の中で今ダントツに超えてるんですよ、マジック・ザ・ギャザリング。めちゃめちゃ面白い。本当に収集しながらゲームの欲も満たしてくれる、こんな一石二鳥なね、コンテンツが僕の中ではね、あったのかっていう風なね、もう今ね、目から鱗ですよ。はい、まあそんな感じでした。これね、合計ね、約9万円、まあ9万円以上だったんで、9万何千円だったんで、もう約10万円って言ってもいいかな。25万円分のボックスを開封して、約10万円分の価値のあるものが出ました。プラスアルファ、そっからデッキも作れるっていう、もう十分ね、全然2万6000円出してもね、惜しくないボックスだと思います。まだ現行で手に入れることができますんで、皆さんぜひ逃走大戦開封してみてください。はい、いや、どうでしたでしょうか。僕のね、拙い説明、もう無知な状態で説明させていただいて、ちょっと恐縮する部分もあったんですけれども、まあね、こんな感じでいかがでしたでしょうか。皆さんね、天野リリアナ当たりましたでしょうか。はい。そんな感じで逃走対戦12ボックス向かせていただきました。ちょっと悔しいんでね、もう2ボックスぐらいリベンジしたいと思います。ただね、もう僕がね、やっぱり向いても全然わかんないから、プロの方つけようかなと思います。その名も、トマッピー。トモハッピーさんと一緒に2ボックスぐらい向こうと、なんで約束しました。そしたらいいですよって言ってくれたんで、ちょっとね、逃走対戦を2ボックス向いて、そこから天野リリアナをね、一緒に当てたいと思います。その動画も楽しみにしていてください。ということで、最後までご視聴ありがとうございました。トモでした。バイバイ。